回52回目、早速いきましょう。継承方法いつも通りです。チャレンジ1回目、9パックの宇宙ねじれ発見。他に何もないので、9パックに入っていきましょう。お、光った。レア確定ですね。来ました。さあ、何が出ますか。マージョですね。マージョゲット。